なんか、ちょなんかその場にいてないし、もう全然理解が理解ができてないんですけど、とりあえず皆さんも混乱してると思うので、しなきゃって思ったんですけど、自分も混乱してるから、ごめんなさい、聞けなかったんですけど。それでなくても、こんばんは。なんか、いや、なんか泣いてから、いや、なんかみんなに頑張ってほしいから泣いてるわけじゃないので、頑張らないでください。頑張らないでください。マネージャーさんに確認したんですよ。したら、ミッションはミッションだからって、どうにもできないらしくて、混乱してますって。ありがとうございます、皆さん。皆さんも混乱してるのに、優しい言葉をかけてくださって、
でもユナは楽しんで楽しショールームを楽しんでしたいです。そんななんかこう無理やりというか、なんかショールームなんか違うくないですか。なんかやってる趣旨が違うというか、今回に関してこんばんは。なんかなんでなんかショールームももちろん好きだけど、みんなもショールーム以外ももちろん フォロワーとかだったら皆さん、その協力してフォローするのは無料じゃないですか。普通に。しかも形として残るし。ユナの場合、何ですかって。ファンの皆さんに負担かけて終わらすだけじゃないですか。急に
フォロワーとかいいじゃないですか、増えて嬉しいから残るし、フォロワーさんは越したことないし、自分の実績になるじゃないですか、フォロワーさんの。でも CD 1000万売りました、えって感じですよ。ファンの方に布団かけさせてるだけじゃんみたいな。ユナの何の頑張り、ユナ自分で頑張れることなくないですか。こんばんは。ユナも自分でなんか頑張、自分が無理してさ、でも頑張れることしたいです。マラソン走るとか、ぶでなんかそれだったらまだ体重減らすとかなんか達成できるよ。初めて見に来てもありがとうございます。エミティーズなんか嫌なんですけど、このショールームにショップができるって、なんか一人だけなんかさ、なんかこんばん、なんか一人だけルームのなんか趣旨違くないですか。こんばんなんか一人だけさ、お店屋さんやってるって何ってか。こんばんは。話し会申し込みしてありがとう。今話し会とかでみんなと喋りたいのに、なんなのってか。こんばんは。いや、僕たち任せ。嫌です。聞いたんですよ、ユナ。じゃあなんか、ミッションとか言われちゃって。
本当にショールームのフォロワー数じゃダメだったんですかね。なんで自分だけそういう自分の力でどうにもできないことなんだろう。なんかいや、なんかそうさ、なんかこうなんて言うだろう、そういうなんか皆さんも嫌なんだっけ、かわいそう嫌なって多分思ってくださると思うんですけど、そういうなんかかわいそうな人にもなりたくないし、なんかなんか一生懸命やることって、もしも上の方が思ってくださってるのなら、本気でなんかマラソンとかさ、なんかユナに負担かけることにしてほしかったってめっちゃ思うんだけど、ユナそれでなくてもビスのイベントとかもあって、イベント続きで本当にファンの皆さんに負担かけちゃって、なんかみんな申し訳ないってめっちゃ思ってて、なのにその上に終わった途端にこんな来ちゃったら、もうみんなピュラやめちゃうよね。なんかユナは皆さんと幸せな日々を過ごしたいというか、なんかユナを推してて幸せになってほしいのに、こんなしんどいことばっかじゃん。ああもうどうしよう、不安しかないんですけど。手売り手売り
なんか詳細というか、なんか確認したんですけど、まだなんか詳しい詳細決まってない、決まってない状態で、けど配信しちゃったらさ、もう皆さんも知ってる状態じゃないですか。っていうのも何か伝えなきゃいけないじゃないですか、やっぱり。だから今思ったことを言ってるだけです。交渉しましたけど、こんばんは。みんなもなんか。なんかミッションなのでって、なんかショッピングアイコン？ごめんなさい、全然ゆのはこの配信をして皆さんにお願い したいわけでもないんですけど、とりあえずゆのは混乱してますっていう気持ちをちょっと伝えたことだけです。なんかゆのも晩は、かりんさん、申し訳ないですよのは、なんかもう皆さんにお願いしてばっかりなので、ありがとうございます。いやもうかりんさん、
こんばんは。なんか、なんか皆さんに頼ってばっかでもういいな、もうダメダメ人間になりそうです。あ、かりんさんだ、ありがとうございます。かりんさん、わざわざすいません。それもありますし、まあちょっと東京で一人でいて、ちょっとね、自分も、こんばんは、かりんさん、わざわざ見てくださってありがとうございます。もういなくなっちゃったですかね、かりんさん。こんばんは。あー、見てくださってる。カリさんのアイコン犬ちゃんなんですね、かわいい。すいません、公演終わりに全然休んでください。カリンさん、休んでください、お疲れ様です。ちょっとカリンさんに見られてると思ってちょっとにやけちゃうので、ちょっとこんばんは。ありがとうございます、見てくださって。そうなんです、自分もなんか自分が頑張れるミッションがいいなって思ってしまって、腕立て伏せとか痩せるとか、なんか CD を売るっていう、なんかその売り上げとか大事だって分かってるんですけど、こんばんは。でもなんか皆さんが頑張る形になってしまう。そう、なんか自分がなんか無理してでも頑張れることがいいのって思ってしまって、
こんばんは。まあ言ってもどうにもならないのかもしれないんですけどね。こんばんは。この CD のショールームだったのお話し会とかだったらあれなのかな。目がこの左目がめっちゃ充血してて、あのこっち赤いのは元から赤くて調子悪いんですよね、ちょっと目が最近コンタクトを長時間つけすぎてたので。例えば24時間さ、こう全力で起きるとか、なんか自分頑張る系だったらな、頑張れるのにな。ひでくんハートありがとうございます。赤みやの夢月で聞きます、ありがとうございます。ひでくんハートありがとうございます。なんかそのモエピオラ、お星様ありがとうございます。なんか左目ちょっと目が、頑張れ、泣かないでありがとう。大丈夫です。ありがとうございます。どうしようかな。なんか自分は今アンダーガールズで。お話し会とかで、そうなんです、ファンの方に負担が来ちゃうのが辛いんです。ファンの買う人が買うミッションじゃない、ユナが買うの、どういうこと。こんばんは。舞台の稽古をつけず、ありがとうございます。
とりあえず今回初めてイナナのリアル話かもしくない。ありがとうございます。ここに用意しました。イナの話し会のやつ自分で作ったんですけど、本当はお話し会のことをショールームで話したかったんですけど、ちょっとミッションでちょっと混乱してて、お話し会も大事なのに、ぽわーい、ちこなさん、流星がありがとうございます。ゆなくんが作ってくれたのでスムーズで同じ気になるでしょ。これあのね頑張って画像もねぴったり合うようにちょっと昼間に作ってたんですよ。よくさ、ショールームとかでさ、そのお話し会の申し込みが方法が分かりませんって言ってくださるか言う方がいたので、これだったらすぐにリンク飛べるかなと思って作ってみました。あの設定を勝手に変えてね、クックックック、しっかり休んで一つ一つ考えていこうね。応援してありがとうございます。目が見えない、こっち。オンラインでリアルマジックも買うね。ありがとうございます、嬉しい。いうのもね、何でもねポジティブに捉えたいんですよ。そのちょうどやってる舞台脳内ポイズンベリーの中にいるポジティブの石橋くんみたいに何でもポジティブに捉えたいんですよ。いうのだってあの皆さんに泣いてる顔とかも悲しい姿見せたくないし、皆さんに幸せを届ける仕事なのに、なんか幸せを届ける務めなのにさ、その全然同情なんて知ってほしくないし、ユナはなのに、なのにごめんなさい。そう、なんかやっぱりさ、なんかさ、あのなんか今も平等さに欠けるというかさ、なんかあの今こう平等なことが不平等っていうか、なんか平等のみんななんか同じミッションっていうか、なんかさ、なんてやろう、なんか違くないって、なんかちょっとなっちゃう。なんかさ、こう振り付けしましたとか、こう石を作りました、ショールームで CD 狭いですみたいな、なんか何のユナの、それ見てさ、ユナのすごってなる。ただなんか、ユナのまたファンに負担かけてるなって乱流だけですよね。はあ、全然なんかもう
こんばんは。なんか別に文句言いたいとかじゃなくて、なんかその平等者に欠けるというか、こんばんは。さすがになんか皆さんのおかげでさ、皆さんのおかげで掴み取った23位アンダーガールズという位置で、でまた皆さんに負担かけさせちゃうんですか、となんかって感じなんです。こんばんは。なんかそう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 、系統がなんか、こんばんは、実際に。ゆなが今回ビッシュのさ、モデルオーディションまた参加したのをきっかけで、こんばんは。ピオラもうしんどい、やめますってことも言っちゃって、今回またピオラさんいなくなっちゃったらどうしようって。こんばんは。でもその自分がもしもファンでも その立場だったらそれ疲れちゃいますよね。そのめっちゃ気持ち、こんばんは。キアニメーション頑張ってありがとうございます。みんな自分の話が早く考えすぎて追加を考えてるのに、これはちょっと、そう。でもなんかユナがこれ言ってさ、なんか文句ってなるのもさ、えってなるくない？なんかこれ言ったらみんななんか文句って言われるのかな。なんか話かもしくもありがとう。
正論よね。いや、な、ここで泣いていても拉致が開く。ごめんなさい。相談できるのが皆さんしかいないのでしちゃった。このミッションクリアしたらご褒美は28シングル選抜なのだ。泣かないでよ、大丈夫、ありがとう。ちょっと今の配信終わったらもう一度ちょっと聞いて抗議してみます。こんばんは。それだけなのに期待してるの。そうなのかな。なんか違うくない？ティアラの助け申し込みました。ありがとうございます。なんでも、まあ、全力でやりますけど、けどなんか自分で、そうですよね。
さんありがとうございます。なんかそれがゆなくん舞台で忙しいから負担かけないようにと、そう配慮なんですか。配慮、逆にめっちゃ悩んでるんですけど。コロくんお星さまありがとうございます。明日初日だけどめっちゃ悩んでるんですけど。悩んでるんですけど、なんですかこれって。そうですね、ニナはこんな顔しても皆さん心配かけしてしまうだけですからね、笑顔で。今日は夜に関東ローカルなんですけど、ニナが初めてのドラマに出ます。やっとね、ミニドラマなんですけど10分ぐらいらしいんですけど、3時25分という深夜なんですけど、録画してくださってたら嬉しいです。なちゃん前から可愛かったけどますます可愛くなりました、ありがとうございます。今から関東行ってみれば、もうさすがゆなはね、このホテル内にちっちゃいテレビなんですけど、このちっちゃいプレテレビで見ながら起きとこうかな。さに、あかがが明日初日やから、いいのも録画して寝たいと思う。録画できるのかも分かんないですけど、よかったらね。寝たいあるのかな、今日フジテレビさん、あ、なんか今日ありそうだけどな。こんばんは。見たことないかよ。なんて番組、脳内ポイズンベリーの8チャンネル3時25分から。ちょっと見てみて、ちゃんとね、あのね、ドラマのタイトル、あの、やっぱ脳内ポイズンベリーの、あの、中のゼロみたいな。こう、それを見てたら舞台がより面白くなるよ、みたいな感じのね。おやすみ。舞台で頑張ります。まずは明日の初日を皆さんにもこう、まあ、今はねショールームっていうイメージが強い、あの NNB のライバーっていうのを言ってるんですけど、女優というね、ニナの女優の部分も初めて見てもらえるように
女優というイメージも定着してもらえる。なんならミッションがもう女優に切り替わるぐらいのね。佐藤くんハートありがとうございます。イメージをこてつけられるように、舞台頑張って東京でいいのを見つけたり本当待っています。佐藤くんハートありがとうございます。よかったら皆さん感想とかも教えてくだされば嬉しいです。佐藤くんハートありがとう。舞台応援してます、ありがとう。ファッションショーツ頑張ります。そうですね、いやもう最高な舞台、今日も稽古だったんですけど、もう最高の舞台になるに違いないので、皆さんもワクワク、感想はツイッターでも何でも、早川いいなとかとりあえず書いてくれてたらハッシュタグとかいいの見るので、元カリアユイカさんはもう神です、女神さん、ユナにとっての。日の足になっても本当ですか、アシャムくん。ユナくん頑張って頑張ってください、ありがとう。まあね、ドラマでねちょっと初演技けど、あれもちょっと稽古が始まってね、そんな立ってない時の演技なので、あれ以上のものが舞台の本番では見れると思って。目を冷やして早く寝ます、ありがとう。いっぱい寝てるのありがとうございます。大事にされても構いません。とりあえず3時25分からインスタにも感想投稿、うん、もちろんしてください。怪我しない、はい気をつけます。舞台ではハトコちゃんはスカートが可愛くてくるくる回ったら可愛いんですよ。なのでちょっと見どころはユナの回る瞬間。よし今からユナの写真、本当嬉しい、ピオラっていうのでピオラ名乗ってくださいね。よかったらツイッターインスタもやってるので、あ、話し会申し込みありがとう。ここユナとお話できるな、ここ皆さんと二人きりで話せるの楽しみ。そうだな、舞台とピュアラのことだけちょっと明日は考えておきたいと思います。やなしなりもありがとうございます。さやこじさん、もう今からけど来てくれてたのね。感染対策強化してください。ゆなももうゆな1ヶ月間もうずっとしてるから、もう舞台のためにもゆな本当に、あのね、もうこの期間中ね、あの二人でご飯食べたのがもうリカティさんと、あの中学校の幼馴染の二人だからね、いいな、ずっと一人で孤独で生きてきたから。感染症対策のためにも、うろつかず大好きな東京にいるけど、舞台のために絶対成功させたいので、早川強いしいいやつだ、かっこいいよ、だってありがとう。舞台頑張ってのお先に失礼します、ありがとうございます。
昨日ね稽古終わりさ普通に帰ってたらね、リルちゃんっていうあずみ役の子なんですけど、警察に補導されて警察に補導されたんです。実はこう稽古終わりめっちゃ遅くて、時間が普通に歩いて帰ってたの補導されて、姉さんちょっとこんな時間何してるんですか、リアル話聞けましたね、本当ありがとうございます。でリルちゃん23歳なんですけど、私19で、あ高校生かと思いました、ごめんなさいってなんかこんばんは、舞台中期待してます、ありがとう。人生で初めて報道されました、みんなびっくりしちゃった、職務質問なの嬉しかった、若く見られたんだと思ってなんだ、歩道と思ってた。あなつけ返す気ゆっくんの、え、おさむくんピオラって書いてくれてる嬉しい、いやなんじゃな、リアルあなつけまつけもね、ありがとうございます。あなつけのおすすめの日、いいけどユナサンタとユナメイルは人気だと思います。こんばんは、あ、警察署に連れて行かれるんだで19歳って大丈夫だよなと思いながら、まあけど23のルリちゃんと歩いてるしと思いながらあ、もう捕まってるんだ、ほどやばいやばい、語弊を生む、やばいやばい、されてないです、報道されてないされかけたか、そうなんだ、全然知らなくて、でもめっちゃいい子だったからさそんな夜中にうろちょろしたことなかったから、みんなも絶対ね早い時間に家帰ってる子だったから、小さい頃からママ大好きっ子だったからね。よし、ゆなサンタの日に決めた、お、そうよかった、身分証持ってて、めっちゃ門限守る子だったこんばんは、公園で遊んでても5時になったらさ音楽鳴るじゃん、子供は帰りなさいみたいな、すぐに帰ってたよ。こんばんは、ユナサンタの日は12月10日結局なんかね、家が好きだったからね、そうそうそう、やすみりママの美味しいご飯、反抗期あったかな、ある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 、あったな、反抗期あった反抗期あったわ、え、夜誰もいない小学校に侵入して遊んでたの、悪い子だ、はじめまして、けど反抗期でも絶対さ自分が悪いってなるじゃん、
ちゃんとさ、けどこう反抗した後はちゃんとね謝りに行くの、ママに、ごめんなさいママさっきはごめんねって、じゃないと普段通り喋れなかった、このもやもやしすぎて、ごめんなさいってちゃんと言わないと、こうあのと喧嘩というか揉めてもごめんなさいは絶対言ってたな。反抗期した後に謝りにくくなんか、え、いい子なのそれって、単なる積んで、そうなんだ。だけどね、ごめんなさいが言えることは大きな財産。そうなんだ。謝らないで話しなくなるのが反抗。えー、じゃあ反抗期ないわよな。えー、家を飛び出すとかないよ。あ、けど女の子はないんじゃない、あんまり。男の子の方がそういうの多いんじゃない、家を飛び出す聞いたことないよあんまり。ねくんだるまさんありがとう。確かに常に平和。レくんだるまさんありがとうございます。友達の家に1週間ぐらい住んでたの。え、洗ってないお皿を棚に戻すのが反抗期って、もうそれやばいでしょ。家出したの。ひでくんだるまさんありがとうございます。こんばんは。ナンバの新曲好きな CD 買います。わー、ありがとうございます。夏の夏期講習サボってた？夏期講習か。塾行ったことないからさ。いや、これはね自慢できる話なのよ。ママに勉強しなさいって言われたことないの。これはちょっと自慢。反抗期めちゃめちゃあった？そうそう、勉強してから言われないの。めっちゃ勉強しなさいって言われた。なんか案外さ、なんかこういうのも聞いたことない、言わない方がなんかや子供はやる気になるって。だからちょっと自分ももしも親になったら言わないでおこうって。なんか逆にやらなきゃ、なんか言われなきゃさ、もっと自分が不安になるじゃん。明治ザファイト結構ね、子供はね、天の塾だよね。
ミナくんの澄んだ瞳に美しいものだけ写してあげて、嬉しいものも全然澄んでないんだけど、ね、目真っ赤なんですけど、左目が。ごめんなさい。今やろうと思ったのにか。みんなからの子育て講座。全然できませんよ。はけどね、難しいよね絶対子育ては。子供って大変だよねって思いますけど、いい子に出会ってよかった、嬉しい。カッチさん、初ハマありがとうございます。我が家はお互いに暴言が飛ぶのが日常。まあ、ミッション見まして、毎日頑張ってください、ありがとうございます。ママなんて素敵な手本が身近に。そうやな、ママのことは尊敬します、とても。厳しかった？けど厳しいのも愛情ですからね。そうですね、そろそろ寝ようかな。もうろあいて、あー、ドラマ見たくなってきた。3時25分から自分飲んでるけど、明日も早くて、明日も朝から投資あるので。こんばんは、明日舞台の稽古初日なので頑張りたいと思います。もう超楽しみ。こんばんは、皆さんのおかげで。キャメちゃん、カイリちゃん、ありがとうございます。寝ます。あかあけ、ワクワク。またチャンネルユナの夢見れば見れますように。ありがとう、頑張りなの。ありがとう、もう皆さんのおかげで。明日張り切っちゃいます。また来ました、ありがとう。めっちゃ可愛いのくん大好き、ありがとうございます。おやすみなさい。あ、そうだ、ゆなとお話できるお話し会はこちらから。リアルお話し会とオンラインあるので、明日の12時までなのでね、申し込みが。ぜひあのオンラインお話し会の服装はゆなのツイッターとインスタのストーリーにて載ってるので、ゆな皆さんとお話ししたいので来てくださると嬉しいです。頑張ってください、ありがとう。もう申し込みさん、ありがとうございます。じゃあランキング読むね。13位、こうへいさん。12位、ひろしくん。
十一カズニャン、十一デビアン、九位パトク、八位マーク、七位アイちゃん、六位コロク、五位ヒデク、四位ユナテスク、三位ボウシク、二位トリアジさん、一位佐藤さん、ありがとうございます。ご時世的に参加できなくてよかったらのオンラインもあるのでゆの足の鍵開けしちゃってください。配信ありがとうございます。このねショールームではね皆さんの顔見れないのでお話し会でね覚えさせてくださいおやすみなさい。ゆの顔覚えるの得意なので政治家の顔を覚えるのはちょっとできなかったんですけど大好きな人の顔を覚えるのは得意なのでおやすみなさい。最後まで見てくれてありがとうございました。明日は舞台のことだけ考えて頑張りたいと思います。バイバーイ。